はい、7月です。もう半年終わったよってことで、新しいステージホテルニューオートロとか、新しい武器タケオッツエクスプロッシャークーギルシュライバーキャンピングシェルターソレーラとか言って、なんかまたアップデートでいろいろ増えました。ということで、この新しいやつをね、早速やっていきたいと思います。どうしよう、久々に新しい武器で縄張りでもやるかあのガチマッチさ、6月ちょっと別のこととかいろいろやってたら全然潜れてなくて、あ、なにこれなんかすごいバイト服みたいな感じだって、朝もらん。6月はね、多分1個もランキングつけてないかな。だけど今7月1日なんで、今すぐガチマ潜りまくれば500以内のあれがに入れる可能性もある。あ、スイミングゴーグル安っ。ギアもすごい増えてから、毎日何かしら見ると絶対持ってないやつがあって、さあ、あ、なんか1回分買ってなかったな。竹落ちミスト、スプリンクラーとバブル、これ何、これ、長え。久々にこの長さだな。ちょっと溜めてたってのもあるけど、全部買います。この竹落ちスプラトゥーン Wii U の頃のサブと同じだよね。あの時スペシャルなんだったっけ。あ、センサーだったな。クイックボムピッチャーってどうなんだろう、これよくわかんない。ちょっと試し打ちしよう後で。あ、今やるか。エクスプロッシャー、わお、え、長っ、遅っ連打してもこれが最高で、だけど距離のあるバケツって感じか。あのリッター 4K カスタムのバブルの割りにくさが半端なくて全然自分バブル系は使ってないんだけど、そしてもう一個気になる、これスピナーの持ち方だ。スピナーなんだ。名前にスピナーっていう文字がないから全然。おお、最初短いけど途中後半長くなる、癖あるなこれまた。あ、だけどちょっと貯めるだけでなんかすぐダラララってなるから、機動性としてはまあいいのか使いづらいこれ癖あるな。最初短いのが、最初チャージして攻撃して全然飛ばないのが相当ネックだな。何使おう、やっぱゆうたけさんの竹から始めるか竹をつ、あ、多分ひどいと思うこれ。あ、なんもね全部ね、多分10戦やってないんだよ。だから今月の結果みたいなのすら出なかったね。レギュラーやる。新ステ散歩してませんでしたまあ縄張りだしいいでしょう。スクイックに流行ってんの、え、なんでガチマッチで全然見ないけど、サブがミスト、待って、あいつに距離勝てるのか。
距離負けてんじゃねこれ。長えぞあいつマジで。ちょっと待って、ここも登られそう。うら、届いてない。ちょっと待って、この距離感が分かんなかった。あ、倒してくれた。いや無理、上にいる敵倒せない。うわやっちまった、これ無理。距離長っ、エクスプロッシャー全然濡れてないけど。うわお、全滅した。前に行かないと。負ける負ける負ける2回ペシュってやんないといけないからさ。ちょっとここ全然良くない、こっちから行こう。お、あー待って待って待って、うわー負けた、あと一発いやチャージっていうか攻撃するまで時間あるから間に合うかなと思ったけど、2人だけではダメでした。相手陣地侵入しないとやばそう。うわーっと1ペシで死んだぞ、やば。このミスとさ縄張りだと全然なんか微妙だよね。おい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 、お、ちょっと邪魔邪魔。うん1ペシだよ、全然誰々を倒したってのが出ないけど。やべやべやべ、嘘全然アシストしかしてねえ。あれ全然届いてない、うわ最後は相打ち。このボムピッチャーラッシュって遠投のあれ積んでも多分距離は変わんないよね、サブ性能アップだから。うーん、あんまクイボラッシュ使わないんだよな何とも言えない。そしてステージ名がホテルなんたらとかいう感じだったと思うんだけど、ホテル感が全然分かんなかった。あれニューオートロだニューオータニとかいうのが実物で確かあるよねあー自分バケツのめっちゃ多いじゃん、エクスプローションとかいうやつにしてきました。距離すごいぞこれ。でも一発一発考えないと結構。リンクラーとの相性は何とも言えない。うーん、避けられたな。お、やっぱ爆発力がすごいね。お、で、バブル使う？ペシペシ。あれ当たんね。どっから攻める、バブル打つ。めっちゃ濡れんじゃん相手のとこまで。あれ当たんね。どこどこどこ、あれ、いやまあまあ上取られたらきついよね。まあでも上にもだいぶ攻撃できるから
攻めすぎずっていうぐらいでいたら、いや普通にこれでも強いと思う、距離があるから。ただ直当てをだいぶ狙わないと威力は弱そう。これは向こう行けるのか。いい、バレてる。あぶねえ。くそ、くそ、逃げられた。あぶねえ。すごい距離届くな。スプリンクラー忘れてた。圧倒的に前を取れるんだけど。塗るとこね。これ強いわ。ずっと前にいたよ。ちょっとチームバランスがあれだったかな。もう一個も使ってみるか。多分すごい苦手だと思うけど、スピナーがそもそもね、ポイズンミストとの相性絶対微妙じゃない？このクーゲルシュライバーとかいうやつ。まあでも最初の半分のチャージであれか、近距離でとなると威力がどんぐらいいくかによるな。やべ、おミスト助かったぞ。ミスト助かったじゃん。うー、だけどどう倒せばいいか分かんない。あ、なんか全員死んでる。あ、待って、カスジェットスイーパーが、ええー、死ぬの。あれ連射力すごいかもしんない。なんか今一気に死んだ気がした。最初の半分のチャージを繰り返して、塗り力は強いかもな。なんかまた味方強い気がするんだけど、最初の半分のチャージでだいぶ塗れてる気がする。やば、どんぐらいのタイミングで長くなるかが分かんない。早く長くなく、早く早く長くなれ。全然ダメだこれ。なんか味方が倒しちゃうんだけど、みんな俺がもっと前に行けと。お、倒した。アシスト。届け。うわ、前の敵に集中してたらローラに馬車飛んじゃえ。あ、やばいかこれ、怪しい。あ、全然このシェルターで攻撃できてない。
まあ、でも相手陣地荒らせるのは強いよね。全然、あ、待って、負けたんじゃないこれ。最後の最後に。危な。うん。いや、俺はちょっと無理、こういう武器。スピナーがね、全然そもそも使わないから。ガチマでもそんな脅威じゃない気がするな。ジェッパーはまあ強い人は強いけど。